しい生活には慣れましたか？と書き出した手紙、右手はここで止まった。君のぬくもりのない毎日にまだ慣れないのは私の方だった。毎朝の天気予報、自分の場所より君の住む街を一番に探してる。私を強くしてくれるってこと。